で、海外移住された方からご相談ですね。オンラインでなら何で稼げるかと。まあ、海外移住した後の想定をされていると思うんですけども、どうやって稼げばいいんでしょうかというご相談ですね。まあ、どうやって稼げばいい、何がおすすめかっていうのは、まあ、向き不向きもあるんですね。例えば、こうやって顔出しができないっていうことになると、まあ、声で、YouTube を撮っていくというのも一つなんですけども、やっぱり音声だけよりは動画の方が YouTube は優遇しますね。なので、まあ、まあ、サイトでやっていくのか、顔出しをせずに名前も出さずにサイトでやっていくのか、まあ、YouTube でやっていくのかとかですね、その辺はまあ、僕もコンサルなんかヒアリングしながら、まあ、本業がある方は基本的に顔出しもしたくないとか、見バレしたくないという方が多いので、まあ、声だけでやるか、もしくはサイトで、顔出しをせずにやっていくのかっていうのがあると思うんですね。まあ、どのジャンルを決めるか、どういう役立ち情報を発信するかっていうのが結構肝になってくるので、まあ、この辺はまたご相談いただければなと思います。